皆さんこんにちは。週刊手帳術の著者、海野隆です。今日も私の著書、週刊手帳術の解説をしていきたいと思います。今週のテーマは、スマートの法則ということでお話をしたいと思います。皆さんスマートの法則って、ご存知ですかね。ちょっとそのスマートの話をする前に、ちょっともともとの、この本の目標に対する考え方を、まず述べておきたいと思います。私は大きく分けて、3つあると思っていて、で、それが目標の大きさと、あと目標の成否、あと目標の進捗という、ちょっとこの3つに対してちょっと考え方をお話ししておきたいと思います。で、まず最初の1個目の大きさなんですけども、あまり私自身は、その目標そのものに大きさとか、大きいちっちゃいっていうのはあまり関係ないと思います。で、それは、自分で決めればいいことだったりもするということで、逆にですね、自分で決めてない目標っていうのもあるはずなんですね。例えばお仕事をされていて、上司からとか、会社から与えられた目標っていうのもあると思うんで、そういうものもすべて目標というふうに、定めています。というところが、まず一つ目。で、二つ目のところは、成否なんですけども、よく成功か失敗かっていうことを、判断の基準にすることがあると思うんですけども、あくまでも成功するかしないかっていうのは、結果でしかなくて、で、ここで言う成否っていうのは、行動にフォーカスしていて、で、その行動をしたかしなかったかというところを、フォーカスしています。なので、行動したっていうことであれば、一応は成功というふうに見なしていて、で、逆に失敗って何かっていうと、何もやらないっていうことになりますということが、二つ目のこと。で、最後の三つ目ですね。進捗です。で、よく何パーセントできたとか、何割できたみたいなことをよく気にされることがあると思うんですけども、ここはちょっとシビアで、100% やりきったっていうことに関して以外のところ、要は 99% 以下は基本的にはまだできてないんで未完ですということです。要は、もともと立てた目標っていうのが完了するっていうことを決定した、決断したっていうことを、中心に、計画を立てているはずなんで、要は 99% でもまだ完了はしてないよというところを判断の基準にしてます。ということで、行動とかやるっていうことを、まず計画する、目標として計画するということが大事というふうに思ってます。ということで、まず、今日の話は、その目標っていうことに対する、ちょっと考え方ということで、ちょっとまだスマートのところも行ってないんですけども、ちょっとそもそもの目標の定義、ということについてちょっと話をさせていただきました。ポイントとしては目標は完了するっていうことが大前提ですということのお話でした。ということで今日も最後まで、ご視聴いただきありがとうございました。海野隆がお送りしました。それでは。